はい、どうもこんにちは、松井塾の松井です。さあ、今日やっていきましょうということになるわけなんですけど、堀口秀俊さん、はい、こちらですね、終わりが見えない、将来に希望を持てないと、いうふうな形で、なんかツイートは発言されてたんですか。私はあんまり堀口秀俊さんのツイートを直接は見に行ってないので、はい、いう感じになるんですけど、鍵レイヤーさんの方の動画からちょっと見させてもらったっていう感じにはなりますね。はい、松井先生の感想ということなんですけど、何も言うことはないです。はい、秋元さん、何も言うことはないです。はい、ただ、はっきり言っておきますが、空気入れた人たちは本当最後まで責任持ってよって。これ空気入れた人たちは最後まで責任持ってよっていう話になる。まだ多分、ヒマソラアカネさんからどんな爆弾が投げられようが、ヒマソラアカネさんがどんな要するに状態になってるのかとか、ヒマソラアカネさんだけじゃないかな。アルパカ社長から要するに情報がどんな情報が出ようが、どういうふうなことがあったとしても、俺は基本的には要するに最後まで擁護せえよって思ってる。その点、神原はじめ弁護士はちゃんと偉いわなと思う。ちゃんと要するに最後までやるっていうふうな感じになるな。やるなと。はい。全然考え方や思想やもろもろは全然合わないし、好きなタイプではないですけど、筋は通っとるわなと思うな。堀口秀俊さんと一蓮托生でね、皆さん頑張ってもらえればいいかなと思うんですね。はい。要するに、堀口秀俊さんさ、秀俊さんを応援していた人々っていうことになるんですけど、漏れなく WBPC を応援している人々と、カルピス軍団であったりとか、あとは弁護士とかですね、セブンナイトの皆さんですね、最近なんかおとなしいですね、堀口秀俊さん買ったぞって言わなくなりましたね、なんかあったんでしょうかね。はい。っていう人たちは、一蓮托生で頑張ってもらえるということだと思いますんで、そりゃそうですよね。私のところにも悪口書いてましたしね。はい。はい。あとなんかグリーとか言う人でしたっけ？なんだっけ、グリーとかいうなんか人たちもなんかグリーとかいうのもなんかやってるんですか。はい、責任持つんでしょうね。はい、持ってくださいねっていう話ですね。俺はあれ見た時に、これ別に堀口だって初手でわかるからね。初手の初めの数分かなんかで、いや堀口秀俊さんが合ってるか間違ってるか関係なく、そんなにやる必要性はないっていう話で、やる必要性はないし、それ大変な事態を引き起こすっていう話になるっていうことになるんで、だからやめときゃいいっていう話で、はい、いう感じになるということですね。はい、それをね、パンパンに空気入れてね、はい、なんか知らんけど、対ヒマソラアカネさんに対して突撃させに行くみたいなね、状態を作った人たちがいるんでしょう。私が要するに批判してるのは堀口秀俊さんじゃなくて、堀口秀俊さんの後ろで空気入れた人ですね。はい、多分ないって本人たちは言うんでしょうから、状況証拠的に考えてないって通らへんや、これからしたら。はい、予測したようになる。ここは裁判所ちゃうからな。ここは裁判所じゃないからな。はい。予測したようになるでしょ、ということですね。で、これネットの世界にいる人間だから具体例書かないでくださいね。私が言ってるのは多分あの事件やるなっていうのを皆さん具体例を言わないでください。はい。鎮静化しているものも含めてまた要するにひっくり返る可能性があるんで、その具体例は出さないでください。いう感じになるんですけど、で、堀口秀俊さんの例はこれいくらでも前例があるんですよ。これいくらでも前例があるんですよ。裁判に勝ちました、裁判に負けましたっていうところがラインじゃなくなっちゃうんですよ。完全に要するにネットのおもちゃみたいになってしまうっていう状態っていうのは、これネットの怖さっていう部分でもあるんだけど、そうなる前に引き返せばええやんって俺言ってる。引き返すタイミングがいくらでもあったやんって話なんです。だから俺が要するに堀口秀俊さんに対して、要するに言わなくなった時期がありましたよね。あ、これもうダメだと思ったのが、あれがタイムリミットです。あそこまでは俺堀口秀俊さんについてガーって言ってたんですよ。ガーって言ってたんですけど、赤城麗也さんが出てきた時まではまだ要するにまだ帰ってこれる、まだ帰ってこれると思ったんですけど、それ以降が要するにどうやって出てきたんと、ツイッターで要するに YouTube やってない人からも要するに大量にバーって来た時に、ああ、これ止まらへんわって思って、いうことになったわけなんです。だから俺はこういうふうに言ってるのは、みんなにも注意してんやけど、これもう堀口秀俊さんちょっと助からへんかなと思ってんの、俺は。俺的には助からへんかなと思うけど、同じようなことにならないよね。だからならないようにっていうことで、堀口、その要は、ヒマソラアカネさんの話題は、要するに、うちのところのチャンネルコメント欄に書くなとか言ったのはそういうことなんですよ。要は、ヒマソラアカネさんが要するに戦わなきゃいけない相手の大体の戦力図っていうのが俺には見える。多少は。で、見えるときに、相手方がやってくることっていうのも大体わかるんですよ。あ、こういうふうな、要するに印象操作とか、こういうふうなことはやってくるだろうなっていう話になってくる。で、そこでガチンコでバーってバトルしてるときに、ね、何かの流れ弾が飛んでくるっていう可能性があるわけじゃないですか。だから何かの流れ弾が飛んでくる可能性があるから、いやだから俺は今更赤さんとは全然違うよっていう話だし、邪魔しちゃうことになるでしょって。自分が被弾すると同時に、他の要素の人を巻き込んじゃうって危険性があるし、っ
ていうことになるから、それは要するに基本的にやっちゃダメだよっていう話をしてたのはそういうことです。だから今後もこういうのは起こりますよって話です。例えばなんか暇そらあかんさんなんか気に入らんこと言われて、例えばブロックされましたって言って、ブロックされましたって言ったら、そのままブロックされとけんよ。自分の発言が要するになんかまずいこと言ったんやろなって、いいんですよ別に。別にだな、何もないし別に。その暇そらあかんさんと個人的に友達やとか親友とかじゃないんでしょ別に。別にブロックされときゃいいんですよ。情報は別に YouTube で上がってくるわけだし。はい。それに対して要するにやってるってことだから、もうそのままおとなしく要するに、ああ、ブロックされたなっていうんで、しれっと要するに避けときゃいいわけですよ。流れ弾も飛んでこないね。で、そこで要するに暇そらあかんさんのことをなんかやり合ったりすると、要するにこういう要するにカルピス軍団みたいなのがガーって寄ってきたりとかするから、危険だよって言うんですね。はい。で、まあ、堀口英寿さんのことを基本的にまあ私はですね、でもやめときゃいいんじゃないかって言って、もう引いときゃいいっていう話をしてたんですけど、まあ、単純にね。はい。ようやくここですね、CRAC ですか、木野さんですか、はい。ようやく、これ以上要するに、なんか堀口英寿さんを擁護したりとか、どうのこうのするっていうのは逆にやばいんじゃないかみたいなことも言い出したということですね。はい。とか、堀口英寿さんを要するになんか持ち上げすぎるっていうのも逆に要するに被害を拡大させるんじゃないかみたいなことを言い出したね。まあ、俺からだいぶ遅れてやってきたね。俺からだいぶ遅れてやってきたね。もう手遅れだと思うね、俺。これ。もう今のタイミングでも要するに手遅れだと思うね。だから俺が要するに1年前とか何年前とか言って、こうやって要するに揉め事が要するに火種がどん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 要するに大規模になるようになる前に、堀口さんに秀俊さんの周りの人が止めとかなあかんわな、これ。止めとかなあかんかったよな。カルピス軍団しかり、どうのこうのしかりとか、だからカルピス軍団基本的に嫌いやるとか、そういうことなんです。そうそうそう。止めへんやろって。止めへんやろって。空気入れてよし、ポシポシポシポやってるっていうような連中やろって。最悪やんって。関わりたくもないよ。ブロックする価値もない。でしょって話になってくるわけです。っていうのがこういうことになってくるよって、だから言ってんの、止めとけばよかったよねって話です。で、皆さんここで覚えておかなきゃいけないのは、今限界左翼にやってる人、まあ、しか限界右翼にいる人っていうのはどっちでも結構なんですけど、はい。限界左翼にいる人や限界右翼にいる人とか、まあ、ありますよね。この時に皆さんね、その周りのコミュニティがどういう扱いをするかっていうことをちゃんと見とかなきゃいけないんです。はい。限界左翼って言ったら、まあ、要するに、まあ、いろんな人がありますよね。限界右翼って言っても最近なんか問題になってますよね。パワハラでなんか自殺したらなんかって、秘書が自殺したらとか、当該政党とかあったりしますけど、これね、パターン毎回一緒なんですよ。これはまずくないですかっていうふうなことを要するに言います。誰かが例えばパンって言います。その内部の構成員の要するにところがいたとしましょう。いや、これはさすがにいじめになったりとか問題になって、よりこの人を要するに深く傷つけるようなことになるからまずいんじゃないですかというふうなことを言い出す人がいます。はっきり言います。この正論です。いいですか？その組織の中でその組織に対して反対意見が出た場合に関してですね。反対意見が出た時に対して、これは確かに社会的に見た場合に関してはまずいと思うよなっていう風な感じになるんですけど、あいつはスパイだとか、あいつは要するに問題だとか、あいつは暇なんだとかいう風に言ってるでしょ。言ってる組織体っていうのはこういうことやるよってことです。わかるって。例えばここの要するに、堀口秀俊さんに空気入れまくってた人が、要するに一番加害をしたのは誰かって堀口秀俊さんでしょって。だからその中に入ってるっていうのは怖いって言ってる。その外にある僕のところに来た方2件か3件でしょ。犬笛だらしとしても相対して来えへんでしょ。怖いから。俺のこと多分怖いからと思うんだけど。っていうのは、外にいる人間に対してってないんです。ところが、内側にいる人間で、要するに2件で空気あいつ入れたりやっていうのは、みんなが要するに寄ってたかってバーってやるんです。で、止めるやつおれへんです。同じ目的で集まってるから。で、ここから問題になってくるんですけど、ここで要するに空気入れまくりましたよっていうことになるんですけど、これで堀口秀俊さん何かやらかしたら、全部のところにこれ波及しますよ、これ。これ事件が起こりました、みたいな話になって、まあマスコミとかまた捏造報道するんですけど、多分。捏造報道するたびに俺また動画撮るから、はっきり言うよ。はっきり言うよ。捏造報道するたびに俺動画撮るから、これに関して。はい。全然違うって言って。いう風な感じになってくる。で、こういうことはやっぱり絶対やってはいけないと俺は思ってるんで。はい。これやで。終わりが見えない将来に自分で、そらそうやろって思うもん。この状況にしたら誰ですかってカルピス軍団やからな。コラボのセブンナイスとかあの辺とか全部要するに絡んできてるところから全部そうなってるからな。偶然かなと思うけどね、俺からするとな。偶然かなとかね。はい。っていうような人たちが要するにバーって空気入れまくりましたっていうことは、これはね、事実として要するにしっかりと覚えておかないといけないですね。はい。ということです。で、皆さんも要するに同じです。こういうのと関わらないということですね。
だからレッテルは貼りますね。暇アノンだとかね、暇今回の検査だったら暇アノンだとかレッテルは貼ります。あいつは何々のスパイだとか、あいつは要するに右翼だとか、あいつは左翼だって、だからこんな発言をするんだって言って、自分たちの組織に対して都合の悪いことを言ったら集団でそいつにレッテルを貼って吊るし上げようとするようなところっていうのは基本的に関わっちゃダメですってことです。いいですか。自分が加害者になり自分が被害者になることです。いいですか。もう一回言いますよ。自分が加害者になり自分が被害者になるよってことです。だから気をつけましょうねって感じです。いいですか皆さん、覚えておいてくださいね。レッテルを貼る。ね。レッテルを貼ったりとかね。あいつはスパイだとか。ね。あいつはなんとかアノンだとか。丸々アノンだとかね。そういうふうなことをレッテルを貼って、正論を封じようとする動きをするところでは関わっちゃダメですよってことです。はい。まあ、いつも言ってる通り、ツイッターだったらさらっと避ける。いや、そんなことは言ってませんよ。ツイッターだとさらっと避けるか、はい、もうブロックしますというか、はい、ね。はい、もうレッテルバレいいですっていう。はい。いう感じになります。で、そういう人たちばっかりで集まっていると、さらにそこにもっとやばい人たちがいっぱい集まってくるんで、はい。で、そうなるとその組織っていうのは崩壊をしていくと。で、最終的にどっかで要するに、爆発することによって全員に被害が出るというような感じになるわけですね。よろしいでしょうか。それでは本日もご視聴いただきまして、誠にありがとうございます。